こんにちは、山田です。今日は2022年に東北の行って良かったところベスト5を紹介していこうと思います。それでは第5位から行ってみましょう。
time. Don't leave me here high and dry.